こんにちは、隙間のリリーです。メディアを読むためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日はライエイカバイを取り上げたいと思います。ライエイカバイというと、最近ではホクズッタマイスターさんが歌ってるバージョンでよく知られてると思うんですが、作ったのはカバイ・カプオ・カラネ・ヒューイットさんで、彼のアルバムではテレサ・ブライトが歌ってたりするんですけれども、早速ライエイカバイの1番の歌詞を見てみたいと思います。アイヤラーイエイカバイ、ラーエイカバイがいると、このアイヤーで始まる文章は何かがあるとかいるとかいうことを表す言葉ですね。で、どこにいるのか。イカウカ我らをパリウリ、パリウリというのはハワイ島にあるとされる、架空の場所の名前ですけども、パリウリのイカウカ我ら、ちょうどこの我らっていうのが、ちょうどっていう感じですね。ちょうどそのパリウリの山手に住んでいる、こう山奥にですね、ひっそりこう、隠れて住んでるのがラーエイガワイと物語では語られるんですね。どうしてそんな人知れずこっそりとラーエイガワイは暮らしていたのか。オアフ島の高貴な家柄に生まれたラーエイカバイなんですけれども、その父親がですね、お父さんが、男の子が欲しかったと。で、どうしても女の子しか生まれない、でも女の子は殺してしまえと命令するんですよね。で、お母さんの方がもう子供を殺したくないっていうんで、ある女性にライエイカバイを託して、でライエイカバイはオアフ島から東に向かって、逃げていくんですね。そして最終的にここのパリウリにたどり着いて、そこで暮らすという、そういうストーリーなんですけれども、次の歌詞を見てみたいと思います。カウマイラーケアリー、このケアリーっていうのはここではライエイカバイのことですね。その高貴な人のことをこのケアリーと呼んでいます。カウマイラーと、ケアリーがお出ましになったと、やってきたと。どこに、どんなふうにやってきたのか。イカエヘウをナーマヌ、ナーマヌっていうのは鳥たちですね。でこの「お」は何々のと訳したらいい言葉なんですけども、イカエヘウ、エヘウっていうのは鳥の羽です。なので鳥たちの羽に乗ってケアリー、ライエイカワイはやってくる、お出ましになると。どういうことかというとですね、これですね、これはライエイカワイの物語なんですけれども、ちょうどこの表紙になってる絵がこの鳥たちに囲まれて暮らしているライエイカバイを表現しています。ライエイカバイは食事もこの鳥たちが集めて持ち帰ってくる花の蜜を食べていたりとかで、出かける時はその鳥たちの羽に乗って、だから鳥たちにの羽に乗って、鳥たちがライエイカバイを運んで時々下界に降りていったりとかしてみたいな、そんな不思議なライエイカバイだったりします。でこの次にですね、マリオが奏でるティーリーフの笛の音が聞こえるっていう歌詞が続くんですけれども、その笛の音に誘われてライエイカバイはそのマリオの、マリオは女性なんですけれども、マリオの兄、お兄さんと思いがけず結ばれてしまう。でそれはライエカバイにとっては良くないことだったんですね。そのマリオのお兄さんというのがあまり今よろしくない男性だったと。それでライエカバイはこのケアリーアリー的な、地位をですね、失ってしまう、そういう運命にこの後見舞われる、そんなこともこのライエカバイの歌では描かれてたりとかします。でこのライエカバイの物語は
ハワイの人たちがこう言い伝えてきた物語の一つなんですけれども、最初に活字になったのはハワイ語の新聞なんですね。1860年にハワイ語の新聞に連載されます。そしてその連載を元にして書籍化されます。それが1863年で、ハワイの活字文化というのは、宣教師がやってきてバイブルを印刷してっていうところから始まっていて、最初は物語といってもそのキリスト教の布教のための、キリスト教の教えを伝えるための物語っていうのが多かったんですけども、書籍になったハワイの物語の第一号がライ・エイカバイだったとされます。そしてそれが1919年に英語化されて、でそれが今も出版されているという、そういうライ・エイカバイなんですね。でかなり物語としては長いです。そしていろんな要素が含まれていて、でこのライ・エイカバイを主人公にした、メレーというと、カバイカプーカールネ・ヒョイトさんがたくさん作ってますが、カピリナなんかもそうですし、彼が作った歌で、パリウリが出てくる歌っていうのはもうみんなライ・エイカバイのことを語っています。かなり物語としては長くていっぱい要素が詰まってるんですね。でそこにハワイ的な伝統的な価値観が語られてるなと思うんですけれども、そのあたりもこのメレを読みながらズーム講座の方ではじっくり味わってみたいなと思っていますので、そちらの方もよかったら受けていただけたら嬉しいです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。